私は朝毎朝4時に起きて、はい、4時半までにはその競り場行って魚を選びます。イワシがちょっとこう、はい、シーズン的にあの油がちょっと落ちてる時期なんでね、はい、ただこの油落ちてるのをこうさっぱりして美味しいって好むお客様結構やる。はい、失礼します、はい、イワシのお刺身と、はい、イワシの南蛮漬け、はい、イワシの生姜に、イワシの天ぷらで、はい、今塩焼きを焼いてます、はい、お待ちください。今片口いますね、はい、そうなんですよ。それね、やっぱりね、はい、ここ5、6年不漁続きで、はい、ほとんど上がらなくなってきたんですよね。あ、そうなんですか。ただ去年はね、夏からちょっと調子よく入ってたんですけど、今年になってやっぱりもう全然ダメで。あ、そう。どうですか。今年になってまだ3回ぐらいしか片口イワシは入荷しないんですよね。そうなんですね、すごい貴重なんですね。そうなんです、なので、はい、今ちょっとマイワシの方で代用させていただいてるんですけどね、はい、イワシは割と1年中取れるものなんですか。そう、これは基本一年中取れます、はい、ただやっぱり旬はやっぱり夏から秋が一番脂が乗って美味しい時期になりますね、はい、そうなんですね、はい、でこの1月から3月が産卵期に入るので、はい、どちらかというとその痩せてる脂がちょっと落ちた感じにはなるんですけど、はい、油を乗ってる時はすごく油が強いんで、はい、それがやっぱり苦手っていう方もいらっしゃって、かえってこの時期の方が美味しいって言われるお客さんも。
あ、そうですか。なのでうちはもうほぼリピーターがやっぱりもう6割ぐらいは占めるかな、1日で流れ。そうですか、はい、しかも地元の方じゃないですよね。そうですね、週末はやっぱり遠方から見えられるお客さんがとても多いですね。そうですよね、はい。関東多いですね。関東多いですか。はい、いらっしゃいませ。はい、どうぞ。いらっしゃいませ。ごめんなさい。今じゃあ手を入れましょうね。いらっしゃいませ。進むように小さい時から行っちゃうので。ああ、そうなんですね。はい、上は今看護師になって、今ちょうど横浜の病院に、はい、コロナとかかかってますよ。これはイワシの生姜煮って言って、はい、はい、でこの生姜がねまた美味しいって皆さんに言ってます。あ、そうですか。はい、お酒のつまみにちょうど。あ、そうですか。人気ありますね。それもイワシですか。そう、マイワシですね。マイワシの白焼きになります。大きさは結構まちまち、まちまちですけど、なるべくこう揃えるようになって、青魚、はい、アジ、イワシ、サバがよく取れる港なので、はい、それで仙台はあのイワシに専門店っていうのが始めたんだよね。私は朝毎朝4時に起きて、はい、4時半までにはその競り場行って魚を選びます。最初の頃はね、なんでこんなにいろんな魚があるのイワシだって、ね、よく言われたんですけどね、はい、今ではそれで商売できるようになって余裕ではね、ありがたいですよ。素晴らしいですね、特化して、なかなかね、今日はこのじゃイワシを競り落としてくれという形で、はい、5時から競りが始まるんですね、はい、でそれまでの間にどの魚を選ぶかっていうのを必ず4時半までありがとうございます。ありがとうございます。ご案内をしますので。